こんにちは、ペンギンのお兄さんだよ、この野郎。ということで、オールハンドガン実況ということで、もちろんね、メインウィーブに混じってやっていきますよ。ハンドガンオンリーサーバーなんて、そんな甘え球をね、するわけないじゃないですか。ということで、最初は、ホームページ通りで CZ75 からやっていきましょう。レートガン360、ダメージ30なんて4スキル、勝てるわけないと。ねえ。なんでこんな実況やってんの俺。やっていきましょう。チームデスマッチ、6対7ちょうどええわ。人数が多かったらね、どんどんハンドガンがね、死んでもらっていくんでね。さあ、裏取りされ。やったぜ、俺の施設の中の強さ見たかということで、ただの裏取りですね。来ますか？来ませんね。ロングの方に敵の反応が。やれる！おい、俺の今の。いける、正面いる、正面いる。やれ！やれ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 ！やった！アップだ！チャンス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 、やばいやばい、え、クリップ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 、はい、モンタージュ完成、はい、モンタージュ完成ですね、今ので。さあ、もう線置いて後ろ、この体力じゃきついものがあるが、もう、いや、スカイエイジとかさ、いや、勝てる決まってんだよ、シズと名古屋に。あ、2期勝ってんねん、まあ、2期勝ってるやろ、お前。はい、続きまして、デザートイーグルちゃんですね。ダメージが56ということで、2発キル仕掛ければフェッシュも意識なんですが、打つたびにね、格差値が 0.5 も上がってくるんですよ。見て、レティクル。ほら、広がり方がやばい。つまりね、連射すると全然当たんなくなるわけでございます。きっちりね、タイミングよく打っていきましょう。まず、階段にいますね。もう急ぎます。来るぞ。頑張ります。来るよ。フェッシュで決めようかな。こんな風に、あー、ごめんなさーい。あった、危ね、うわ、後ろ来てる。囲まれた、もう無理やって、そんなサンドイッチ。はい、続きまして FL57 レート455ということで、めちゃくちゃレートが高い。単発系のね、ハンドガンの中ではかなりレート高いですが、22ダメージなんで5発切ると結構打たなきゃ死なない。そこがちょっと厳しい、火力が少ないんですね。まあその回レートは高いというわけですね。はい、じゃあ多分東側にだいぶ集まってるようですね。ロング抜けた先、そこには、誰もいませんでしたということで、もう線を切るか。裏でできるわ。あ、絶対無理、絶対無理。もう線上げます。来る。頑張れ！もう！おい、この武器 G18 に勝ってる点何もないぞ！マジで！ダメージが高いわけでもないし、レート行くだけやんけ。なんだこれ？正面来たわ。グレーだけさして、マジで。来るわ。後ろ来てる。やった！いや、もうグレーやん、もうグレーのキルやん、ほとんど。とりあえず FL57 でキルできたから。3マウンということで、いいですか？4マンですね！あ、違う？ 4 マンやんな、今の。まあいいや。結構キルできたら今の。ほら、見て！キル2やで。どうも？すごない？次、何やったっけ？次 G18 ですね。これはレート900。強すぎる。もうサブマシンガンですから、これ。ね。要するに、ほぼほぼサブマシンガン。まあ、違うんですけど。さて、ここにいますね。どうしよっかな。降りてこいから、降りてこいか、さすがに。正面！勝てますね！当然 G18 やったら、もう線置きまーす。ほい。ほいは起こしてんな。いけるかな。体力回復しないとちょっときついかもしれんが、ちょっと頑張ってみますね。はい、一人。やっぱ、くそ！まあ、今のはサンドイッチやったから仕方ないと思うんですね。次、コンパクト45。ダメージが 36.6 と結構高め。3発9ですね。いいですよ。え、ほんまに？ほんまに3発9これ。3発9です。やばい！やばこれ。おお、倒した！アップね！やったー！ね？アーサルト使ってね。コンパで勝てないんですよ、あいつはね。お前、何のためのアーサルトね、メルカリで売ってこい。買い泣きますよ。でもね、これ出られへんわ。この体力1じゃ何があっても勝てない。あー、やばい、来るかな。いやー、キル確保、キル。よっしゃ、よかったよかった。いる気とちょうだい。マジで死ぬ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 死んじゃ死んじゃ死んじゃ、マジで死んじゃ。あー、来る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 ぞ。ヘッシュ当てれば勝てる。ただヘッシュ当てれない。まず無理とせへんかな、あいつ。来ないか、来ない。後ろ来てる。もう、はい、続きまして、ガバメント。これはね、BF1 では最強のハンドガンですが、BF4 ではまあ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 やな。実はね、精度いいんですよ、この武器。アセルトとね、精度一緒。0.2 なんで、で、3発キルですからね。結構頑張れますよ、この武器。無理っすね。続きまして、M9、ダメージが27の4発キルですね。ただ、レート400なんでね、結構、連射力はそこそこ優れてますが、G18 比べたらもうゴミみたいなもんですね。じゃあ、やっていきましょう。あの距離、戦えるわけがないんですが、あ、無理っすね、やっぱり。これ、外が折るな。やばい！何おった今。あ、終わったわ、これ。助かった。これやべえわ。囲まれてる。やったー！ 1 キルできた！
ブルドッグには負けるけどね。やったぜ、ほんま。どんな気持ちで反応がやられてる。しかも俺、蘇生してもらえるからね。つまり勝ちですわ、完全に。な、グレープレゼント。あ、来るわ。お前 G18 で息があんのや。はい、続きまして Q3R ということで、 G18 はなんかバーストチーンっぽくした感じじゃないと思いますけど、まあ、性能的にはそんな感じですね。はい。まあ、ただね、やっぱフルオートで打てる G18 とか絶対強いですよね。ちょっとね、レート不足になるからね、バースト中って。ロングめっちゃいるやん。これ、この Q3R で戦うにはちょっと長いんですね、距離感が。頑張るしかないよ、これは。いけるかも。ほら、頑張れるね。あとこいつ一発死んで。はい、オッケー、ツーマン。いいですね。Q3R 最高や。やっぱレート強いですね。精度よ。あ、でも蘇生君。やったぜ。裏来てるな。頑張ります。頑張れ。やった。あ、たまないわ。どうしよう、どうしよう。たまない、たまないわ、たまない。なんかこいつの武器もらうわ。もらった。あら、まあ死ぬわな、そら。G18 拾ったんで、もう一回 G18 でやっていきましょう。いた。おー、やっぱ強いな。 G18 が絶対強いわ。ほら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 、ほら勝てんで、勝てんで、これな、な、なとか言いながらね。おー、勝つわ。やったぜ。来るわこれ多分。はい、やっぱ G18 最高ですね。こいつ弱すぎやろ、気づいてないやん。めっちゃ強いな G18 は。やっぱりこいつだけ別格や。これ以外使う必要がないというわけですね。はい、さてちょうど半分ぐらい終わりましたかね。次、なんだろう、レックスですね。レックスは結構強いですよ。あのダメージ56なんで2発キルですね。レートが180とあんま高くないね。まあ仕方ない。マグナムと取ったわ。レートマグナムよりちょっと少しレート高いですが、ちょっと遠距離になるとダメージが下がるんで、その辺がイマイチかなって感じですね。ただしね、この試合は終わってしまいそうなので、次の試合頑張りますね。嘘やろ。やばい。あと一発。なんでここでリロードがいる。さあ、リロードさせていただき、じゃあ、してもらいました。はい、ヘッショ。素晴らしいですね。来た。来るぞ。ヘッショ決めるぞ。え？嘘やん。リロードかまして。1対3か。大丈夫。ここ強ポジだから。あ、ちょうど終わった。お前、命拾いしたな。ということで、残りね、ハンドが7つぐらいかな。次の試合で終わらせましょう。見て、キルで2近くあるからね。すごない？な、俺ね、こいつらに負けないんでね、ハンドなんて。TIL got to be a hacker。ありがとうございます。はい、じゃあ、残りの武器やっていきましょう。次、MP443。かなり初期の方にやった武器でございますね。レート384発キルということで、まあバランスの取れた単発うちの10年ですが、48キルか、辛いな。しかもドーンブレーカーだぞ。どうするよこれ。頑張るしかないよね。とにかく距離を進めていこう。あ、いる。やったー、オッケー、ナイス。次、下側で湧いてるな。 MP443 の距離じゃないぞ明らかに。でも頑張るしかない。え、裏取りじゃね。あれ下やなこれ。あれ違う、あれだ。うわ、惜しい惜しい。あと一発ぐらいやったのに。あ、蘇生だ。ありがとうございます。まだ俺に戦いと、ガイアが俺に支えているというわけですね。うん、後ろからなんか。もう倒せる、もう倒せる、もう倒せる。はい、オッケー、ナイス。どんな気持ちですか。あー、それぞれハンドが負けて。んどんな気持ち。あとでインタビューさせていただきますね。さて、あ、もう3発しかないか。これ無理だな。3発、これもう、拾った方が良さそうだね。拾った方が良さ、あ、援護兵。絶対弾くれんからね、大体。大体このゲーム援護兵弾くれん。クソゲーやから、ほんま。おー、素晴らしい。残り3発のね、弾をくれのアピールに使う。素晴らしい。さあ、これは多分下側に湧いてると思われるんですが、無理っすね、あれは。モンスター投げて。あ、いますね。上曲がってじゃない。上登って、右曲がって。こっちもいる。やった、倒した。どんな気持ちや、お前ら。お前、アサルト撃ってこい、メルカリに。誰も買ってくれんわ、てめえのアサルトなんか。はい、ヘッショ入ると。お、結構俺頑張ってない？見て、4キロ連れてきたね。MP443 だけで。素晴らしくない？色気でよこせ。よこしてくれたわ、ありがとう。感謝します。あれ？これはこれは、俺が強すぎて次のハンドガンに移行できない？あー、オールハンドガン時期をこのままだとできへんなフラグ解消早すぎやろ。続きまして、P226。これですね。MP443 とほとんど一緒。レートは少し違い。380かな。少しだけ下がりますが、まあ、誤差なんでね、気にしなくていいと思います。こんな、ね、カスみたいな、ザコみたいな、ほんま、アサルトばっかりなんでね、何使っても倒せます。あ、右にいる。来い。ヘッシュ当てれば勝てるかな。あれ？逃げたか。恐れはなしたか。はい、勝てると。かわいそう。
アサルト使ってそのざま。恥ずかしくないの？ん？あ、奥いるな、奥湧いてるわ。うわー、大外に近いところおるな。さすがに P226 の距離じゃないが、あの雑魚どもやったら倒せるかもしれん。きついかなー。あ、おらんくなった。次、下で湧いてるから行ってきます。今5キル1ですよ。やばくない俺。てか敵かわいそうな。ちょっと5人しかおらんわね。数の暴力ってやつですね。まあ1人俺ハンドガン見たら、ハンドガンやし。下発見やれる。あー、ちょっときついか。ここ裏取り、素晴らしい。 P226 実は強武器なんですかね。いや、俺が強すぎて強武器に見える、あるいは敵が弱すぎてってやつですね。相対的に強いというわけですね。はい、じゃあもう一度投げまーす。上に湧いてるやろ、多分。湧いてないわ、下におるわ。ちょっと待って、かわいそうやな、これ。でもなー、さすがにこのハンドガンでね、あの、フリージョインするほど僕、人間できてないんでね、無理っすね。正面頑張れ。おお、勝てる。ちょっと待って、オールハンドガンでけへんで、これ。死なへんもん、だって。え、死なへん。死なへん。え、死なへん。8キル1です。え、死なへん。どうしよう、どうしよう、どうしよう。これ3試合目いってまでこれ。どうする？ちょっとみん、頑張ってよ、敵さん。俺を殺してよ、AK で。嘘やろ？なんでこんなに弱いの？恥ずかしくないの？あ、撃たれた。いざ尋常に勝負。え、なんで勝てんの？ちょっと、嘘やろ？ちょっと待って、死なへんねんけど。え、次の銃行きたいですけど。あ、ようやく死んだ。もう蘇生ええからな。蘇生してもらっても拒否するわ。次のハンドが何やったかな？ちょっとこれ、早くこの試合で終わらせたいな、さすがに。次、QSZ92、レート20、レート455で、ダメージが22、ちょっと火力下がるね。どれよ。これか。ちょっと、これは弱いな。5発キル。これはちょっと勝てないかもしれない。あ、正面、偵察兵発見。正面から、勝負します。あ、この武器好きかもしれない、音とか。キルガが入った。まあ、キルですね、今ので。一応、ノルマ達成ということで、次死んだら次の武器に移行しようと思います。あ、裏取りできちゃいました。ね。いくよさすがにきつい。さあ、続きまして、みんな大好き、バーズレック大先生でございますね。スナイパー御用達ということで、頑張っていきましょう。さて、英国で、4倍かな、これは頑張っていく。3倍かもしれないね。あ、4倍かな。どこまでがヘッショ射撃かな。15メートルぐらいやったっけ。あんまりね、長くないんですよ、この時ヘッショ距離がね。さあ、まあヘッショ仕留めたよね、できれば。やべ、はい、ヘッショ、きつい。やべ、あー、まあ1回ヘッショできたからオッケー。次の武器いきます。はい、次 SW40 ですね。これもリボルバー系なんでダメージ56、近距離ヘッショ一撃になってます。頑張っていきましょう。アイアンサイトが見やすいな、これ。まあ、ええわ。あ、バレたかな。やってくれた。大外に1人おるな。やれるかな、頑張ってみよう。敵は俺に気づいてない。オッケー、倒した。素晴らしい。あの距離はヘッショ1撃じゃないな。あー、ダメだわ。リロードが、あー、なんかな、なんかあったやんな、あれ。何やったっけ。レアリロード、隠しリロードみたいなね。なんかあったやん。なかったっけ ?SW40 じゃなかったっけ、あれ。レックスかな。まあいいや。うわー、撃たれたー。助けてくださーい。まあいいや、死んだ方がいいね。あの、回転率がね、遅くてね。次、マグナムですね。マグナムは、私のマグナム結構強いですよ。頑張っていきましょう。どこかな。マグナムは俺ゴーストリングが好きやねんな。さて、がっつりヘッショ抜いていこうかな。あ、P226 であんだけキルできないからマグナムでキルできると思うんだけど。やばい。あ、やばいっすね。やばいっすよ、これ。あぶねえ。ちょ、危なかったね、今。正面一人おるな。逃げたね。後ろいる。やってくれた。ここ。はい、ヘッショ。あ、俺マグナムうますぎやろ。ね。M2000 には勝てないよね。あ、でも、蘇生来るわ、これ。ありがとうございます。これ、マグナムもまた次ね、ウニカ。ユニカじゃないよ。ウニカ使ったら最後終わりですね。はい、ヘッショ。あれ？嘘やろ？あー、マジかー！ちゃんと AD してよかった。それでは、最後のハンドガンやっていきましょう。ユニカ。これもね、リボルバー系で、ダメージ56で、レートも結構高いんですよ。210もあるんでね。確実に SW40 とかで強いと思ってますよ。だから精度が実は良くなくて、あの、価格差値 0.4 なんですよね。はい、頑張っていきましょう。キルマシンではないか、さすがに。こいつらアサルト使ってると思えへん成績やな、ほんま。まあ、頑張っていきましょう。さあ、奥、1人か ?2人おるな。あ、3人おるわ。どうしよう。で、村取りできるか、キルできるかもしれんな。もう線置いて。
こっちから行った方が強いかな。後ろからも来てる。オッケーです。もうおらん。オッケー、強いなー。やっぱ音もかっこいいし、俺結構好きやわ。オッケーです。いいですね、ウニカ。あ、ウニカですね。ウニカめっちゃいいわ、好きやわ。は？ま、蘇生してもらえるんで関係ないですけどね。外から行こっかな。中から行ったらちょっとな、それで負けちゃうんだよね。あ、いますね。横を取れる気がします。もう一個投げて、ここに猛戦。あ、もう使ってるわ。ここおる。逃げた。嘘、今の一緒じゃね。はぁ、おかしない。ま、蘇生してもらえるか関係ないけど、ふふーん。あ、奥いますね。ここここ、あ、はい、オッケーです。もうなんか、あ、いた。いや、ヘッシュじゃない今の。マジかよ。はい、というわけで、すべてのハードガンが終わりましたね。まだ、いまだ18キル7ですということで、最後は何使ってか。最後はやっぱマグナムで、最後やって、あ、ショーティー使ってなくね、俺。ごめん、ショーティー忘れてたわ。ショーティーやって、ショーティーはこれ、結構近距離やな。うわ、ちょっと待って。何もサイトつけてないやん。まあ、いや。あれ？じゃあこれ、SRR やんけ。何してんの、俺。なんかいよいよボケできたな。さあ、最後はショーティーでキルしていきましょう。今のギャグじゃないからね。あ、二人かな。頑張って。えいえいえい、二発しかないのか。三発か。もうショーティーはね、BF1 のソードショットガンぐらいの弱さやから、まあきついよね。まあ、眉毛ポじゃないっていうのが救いやけどな。まあ、相当密着じゃないと死なないんで、結構俺はね、得意じゃないですね。まあ、まず使わない。まずね、サブウェポンとして使ったことないですね。弱いもんだって。しゃあないやん。裏でできてるこれ。なんかできてなさそうな気がするな。発見した。裏取りや。あれ、ここおったよな、今。オッケー、危な。リロード入った。後ろ湧いてる。倒せ倒せ、絶対倒せ。まずい。一撃で倒す。一撃で。ワッツ。はい、終わりました。いやー、今だね、キル数が19キル級ですと。結構頑張れるもんですね。さ、最後何使っていってこかな。何がみんな、何見たい、何見たい、何見たい。マグナムでいいよね。あ、マグナムがロマンやと思うんですよ。マーズレックはな、マーズレックよりマグナムの方がかっこいいし、ロマンがあると思います。いが、え、絶対ヘッシュやって今の。さあ、正面2人、引きつけて引きつけて、どんどん引きつけましょう。やばい、右くる、死ね。はい、勝てるわけないよね。俺の G18 にお前らのアーサルトで勝てるわけないやん。身の程をわきまえた方がいいぞ。さあ、残り4チケット。うーわ、マジで G18 でいきがんな。はい、ボロ負けと。まあ、ボロ負けでもないか。21キル11です。頑張れるもんやね、意外と。俺に勝てなかったサルトたち、全員ね、BF 打ってきてください。はい、じゃあご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。